どうしてこんなことになるんだよー。それは自業自得。もう私立ち直れない、霊夢。涙の数だけ強くなれるよ。っていう歌詞もある。棺に行かそうぜ。いやこれお前ロック聞いてヘドバンしてるだけだな。あなほどいいな、できたらいいな。よしまたダイヤ取りに行こっか。ダイヤの食わせてんな。うわ鉄もありがてえ。マグマだいぶで消えたしな。ラピスラズリとかも取っちゃおう。てかお前さっきから思ってたんだが。どうしたのマリサ。普通に鉱石掘ってんじゃねえか。仕方ないじゃない。もうしのごの言ってられないよ。お前この実況シリーズの名前言ってみろよ。A 型がエクマインクラフトですか。いつの感じちげえだろ。A 型がエクマインクラフトだわ。てか私がこっち側に来るなんてな。いやダイヤあったあった。ちゃんと取っちゃおう。お前それができるなら最初からやってろよ。お前今までわざとやってただろ。ねマリサ、気づいてても言っちゃいけないことってあるんだよ。ダイヤまたもやあったよ。この洞窟結構見つかるな。で一つだけ残してくな。うっわゾンビ大量発生。あれこれ近所の田中さんじゃない。誰だよ。ちょっとイメチェンしてイケメンになったんじゃない。元ひどすぎだろ。ダイヤだー。ってなんで邪魔するの。もういい取らないからしっかり取れよ。ということでダイヤピッケル作って、じゃあアンプ。お前ちゃんと安全に降りろよ。でも大丈夫だったじゃん。そういう問題じゃねえだろ。よし黒曜石取ろうか。でお前前回の穴埋めてんじゃねえか。何言ってんの。埋めるでしょ普通。まあそうなんだけど、もう普通のことして突っ込まないでよ。うぜえ。よし黒曜石掘り掘りタイムしますか。お前しっかり水のとこで掘ってるし。黒曜石掘り掘りあ、ちょっと待って。マグマにドボンしたな。マリサ黒曜石ちゃんと取ってよ。黒曜石がもったいないじゃん。私プレイしてないんだから無理に決まってんだろ。ということで20個近く黒曜石取ったので帰ります。じゃあネザーゲート作ろうと思うんだけど、先に火打ち石と打ち金を作っちゃうよ。それで今は火打ち石を砂利から出してるところか。そんな感じだよ。お出た出た。これでネザーに行ける素材は揃ったね。でお前置いた砂利壊してけよ。ネザーゲートどこに作ろうかな。家から少し離したとことかどうだ。それ良さそうだね。じゃあここに作りますか。お前話聞いてんのか。ねえマリサ、どうしたんだ。ネザーゲートの形ってどんなんだったっけ。お前もいくら何年やってんだ。1万年と2000年までからやそんな前からマイクラあるわけねえだろ。てか黒曜石足りなかった。いやお前適当に置くからそんなことになるんだよ。これでいいかなマリサ。いいわけねえだろ。ということでネザー行ってきます。さあどんなところに出たのかな。お安全そうなところに出たんじゃないか。でもやっぱりマリサ、ネザーに来て真っ先にやることといえばゲートを丸石で囲うことだよね。確かにそうだな。ということでゲートを安全にしました。どこが安全なんだよ。スカスカじゃねえか。じゃあ今から要塞探しに行こうぜ。めんどくさいよマリサ。おい、じゃあ今日はネザー要塞見つけるまで終わっちゃいけないからな。まあしょうがないか。でもネザー要塞って全然見つからないよね。まあそんなもんだろ。でも他の実況者さんの動画見たりすると案外早く見つかってたりするんだよね。多分だが探してるとこカットしてるんだよな。いやみんな絶対ズルしてますって。なんちゅうこと言うんだよ。え待ってあれ要塞じゃね。私たちがズルしてるみたいになったじゃねえか。